なんだこの異様な車両は。としあきウィズ女子鉄まほろとアンズパイ。皆さんこんばんは。ナビゲーターの女子鉄まほろです。瀬戸大橋線の架線切断事故に関連して車両変更があった快速マリンライナーの取材を岡山駅でしているとき、何か変な音がするなぁと思って振り返ってみると、え、何？変な車両がいる。なんだこの異様な車両は。もしや激レア車両。カメラが異様すぎる。この車両、デック741型ディーゼルカーという事業用車で、なんとなく存在は知っていたのですが、実際目の前に見てみてカメラの異様な様子に圧倒されてしまいました。今回の動画は私が実際に見たファーストインプレッションを動画にしましたが、後日改めてデック741型についてきちんと動画を作ろうと思いますので、しばらくお待ちください。ご案内はナビゲーターの女子鉄まほろ、監修と撮影は中の人としあきでした。